あるけどコーヒーいただきます。美味しそう。いい香り。この大自然を見ながら飲むコーヒーは格別ですね。着陸。あっちの炊飯の方も冷えちょかないかんかな。あっちょっと一緒だった。そういうことだと思う。あ、上がってきた。開けるので360過ぎたけど高温になったでっていうかこういうとこに焚き火があるかね。ひょっとしたらついちゃきえしてそういうこと、この釜自体がこういう焚き方ってこと。今日これでご飯炊きました。オープン。炊けてる。炊けてる。美味しそうね。炊けてた。炊けてます。初めてね。炊けちゃう。でもまだこのほらちょっと硬いかもしれんし。1.5 やなくて。1.5で。でこちらはアルパカのストーブで。どっちがいい？どっちでもいい。熱好きな方。ワインか。スパークリングワインだね。どっちかというとシャンパン。じゃあいただきまいただきす。ます。キッチン止まるかよね。びっくりしたね。食べてんの？新米。よかったよかった。
タープの紐を切れたり、そう今ちょうど畳んでおこうかと。いや、川ねるや。ひやい。うん。これ切れてる。もう切れるかよこれ。弱いんじゃないかな。